炊けば。ああ確かにもう食えんじゃないですかね。いやもういけんな。そうっすか。そうじゃないんで入れてほしい。俺のこれあった方がいない方がいい。写真撮って。写真撮る。水出てんの？わかんない。出てなさそうだけ出てないな、ねさっきまで出てたんだけど、もっと吹きこぼれてもいいと思う。ケータにでも送っとくか。ど。ほら焦げてる焦げてる。ああ貝柱が。どうすよ。これどういったっけ。トング貸して。いいことも。そうだ。角っこに。網の角っこに。ひっくり返しよう。醤油でもいい。醤油をほら。繰り返します。でかいよね。あ、切れないかもしれない。頑張れ。オッケー。いつけた？うん？いつけができたのそれ。これひっくり返した。やばいのここ。火がどこ行っても強い。なまらあったかい。ね、それでいいんじゃないとりあえず。来たね。切り返ったわ。入れるの怖い。いくよ。やばい、ごちゃごちゃになっちゃった。いい。何でもいい何でもいい。ああ。落ちなきゃいい。ぐちゃぐちゃだけど俺が切ります。さっきよりもいい感じに焼けてるかもしれない。辛くなってきたの、貝が。やばい、それ系がやばい。こちらは焼かしていただいて。ニンニク塩借ります。どうぞ。宮分頑張って切れ味保ってくれ。タバコ吸ったらこうなんだよね。むしろ逆だと思った。その常識を覆す。しけってんな。最後の巻きはやっぱそう。なかなかつかない。箱ティッシュのティッシュとかやばい。あ、燃やす？ではウェットティッシュあるっつったっけ？ある。ここ？いや、こっちにある。使う？ああ、欲しい。